こでも展示しております、はい。一つはですね、Android OS 上で HD ビデオですね、ハイビジョンサイズのビデオを、まあ、再生するといいます。まあ、元々は携帯電話用の OS ですので、まあ、いわゆる HD サイズのビデオっていうのはサポートしてないんですけれども、まあ、今回その弊社 の, そ の, サポあのパートナーのインジニエントテクノロジーさん の, あのですね、そのマルチメディア の, ハイあのコーデックのエンジンを Android に、まあ、載せることによって、まあ、こういうふうに滑らかな HD サイズのビデオを、まあ、再生可能にしているという形です。それがもう一つの点です。でこちらはAndroid を、まあ、このモバイル用のプロジェクター、これ TI さんの製品ですけど、モバイル向けのプロジェクターに、まあ、つなげてですね、プロジェクターの、まあ、映像をこうお見せしているというんですね。で最後はですね、Android のネットワークメディアプレイヤーとサーバーというところで、Android を使って、まあ、こういうふうに、まあ、テレビにですね、つけるようなデバイスですね。もともと携帯電話用の OS なんですけれども、まあ、いろんなこの機能の拡張をすることによって、まあ、例えばネットワークメディアプレイヤーであるとか、そういう家電ですね、家電製品の OS としても、まあ、十分使うことができますよということを、まあ、一つは分析をしてお見せしていきます。でこの辺 の UI とかも全部家電用というかネットワークメディアプレイヤーに、まあ、弊社が、まあ、標準の Android を書き直して、まあ、DLNA を入れたり Bluetooth を入れたり、まあ、もともとその標準の Android には載ってないんですけれども、まあ、いろんなそのプロのミドルウェアとかプロトコルをこう追加していくことによっていろんな使い方ができます。携帯電話とかスマートフォン向けの OS でして、はいはい、まあ、我々はもう長く10年ぐらい診断 OS に開発されています。でシンビアン社さんとそのパートナー契約というのが進みまして、まあ、要は日本の国内 の, その携帯電話で、まあ、シンビアンベースで携帯電話出されているメーカーさんいっぱいあるんですけれども、その辺のソフトウェアのお手伝いを、まあ、ずっとさせていただいているので、はい、でもなんか開発キットみたいなのありますけど、そうですね、あそこであれは、ね、はい、この辺はですね、シンビアン OS でそのソフトウェアの開発をする際のソフトウェアのデバッグをこう支援するツールですね。はい、まあシンビアこれはまあシンビアのデバッグなんですけど、それとまあ PC をつなげることによって、まあ、いろんなデバッグの情報を吸い出したりとか、そういうことがまあ可能になります。まあ、吸い出せる情報にはいろいろあるんですけど、その名前がそれがスマートマークですね。はい、スマートマークツールですね。まあ、ベンチマークであるとかパケットを並べてセキュリティチェッカー、まあ、いろんな機能を今サポートしているという形ですね。まあ、当然そのシンビアン OS そのものの開発も弊社としてまあやることができるんですけれども、まあ、その開発ソフトウェアの開発以外にもそれを支援するようなツールですね、ツールの開発のその部分はまあ自社の製品として出させていただいて、そんな形になります。